はい、ごちそうさまでございました。今日は生卵10個に午後の紅茶、美味しいミルクティーを混ぜて飲んでみました。でですね、生卵を今日は10個じゃなかったんですね。生卵9個でした。というのも、卵が1個ですね、こう卵パックにくっついていて凍っちゃっていたんですかね。で、取ろうとしたらこう割れちゃって、で、こうそれをうまいこと除菌に入れようかなと思ったんですが、なかなかうまくいかなかったので諦めました。というわけで今日は生卵9個に、ジュースを混ぜて飲みました。で、これはですね、まあ午後の紅茶っていうのはまあ当然有名な、まあ、ミルクティーですけれども、まあ、無糖って書いてありますね。で、確かにですね、全然甘くなくて、生卵を10個と混ぜるジュース、生卵を10個に混ぜるという観点からすると、甘い方が相性はいいかなという感じはしますね。でも匂いは完全にいつものゴーティーでして、匂いはいいですね。そのなんか脳みそが刺激される独特のミルクティーの香りでして、まあ、このシリーズのミルクティーって香りがいいですよね。まあ、見た目もいいですけど、香りがいいんですよね。こう、脳みそがこう、活性化しているような感覚になりますね。で、まあ、生卵10個との相性は、まあ、基本的にはいいと思いますが、甘い方が飲みやすいような気もします。やっぱりその、甘くないとですね、生卵感がですね、若干残ってるんですよね。なので、まあ、でもまあ、これもね、すごい美味しかったので、ぜひ、皆さん生卵10個飲むときは、このジュースをお買い求めください。まあ、生卵10個飲み続けて、もう、いくばくせと言いますか、もう437日目ぐらいなんですけれども、まあ、亀のような歩きではあるんですが、ゆっくりとではあるんですけれども、チャンネル登録者数自体はですね、一応こう、なんていうか、正比例の状態で増えてはいるんですね。まあ、傾きはね、かなり緩やかだと思うんですが、基本的には増えてはいるんですよ、着実に。ただ、この本編の方の動画がですね、全然再生されなくてですね。まあ、ちょっと、まあ、筋トレとかもね、やるって言って全然やってないので、まあ、筋トレとか、まあ、トップバリューの商品を紹介するとかですね、何かしら手こ入れが必要なんでしょうね。ということで、今日も最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。